入れたの物語になりますね。それがまた見事に作り返る瞬間っていうのを見応えするかのように興奮すると本当ね、もう含めた上でうわやっぱりどうしようもなくアクセルエンターテインメントだから無情を思いますね。どんどんエスカレートしていくってね、前そのね、運行に関しては練習法実はそんな好きじゃないですから、スピークとか当たり前じゃん、みんながこたつの中であったかく見る、まあまあ、だから甲子園とちょっと相性がいいね、クーラー相性がいい、いやだから去年の甲子園ってさ、俺思い出してる、甲子園で酷暑で太陽よりですか、この酷暑の中高校生が連投したりとかどうしてくれるんだろう、そうかね、春は前あれも言えない、言えないから頑張ってて、大会始まる前に高校球児にこの暑さの中、じゃあドームでやればいいのか、ドームで負け取っちゃったら、どうしようかなっていうのは、まあ、甲子園だから、憧れにどうやったら偉かったので、そっからじゃあどう変えたらいいのか、あっちね、テンション上がっちゃったのか、テンション上がっちゃったのか、ゴーゴーアクセルの伊藤選手が、ちょっと自分を追い出しちゃったけど、一番最初に追い出しになっちゃったんだけど、結構問題提起してて、それの悪性のエンターテインメントで、試合感覚とか、待てよ、攻めてほしいってなったんでね、なんか制御しろよって言ったら、なんかなかないですよね。でもそんな中で、ああいう人たちが農業で、強豪校でもないですよ。だから一言で言うと理不尽ですね、理不尽ってやっぱりもうそれ
んななくしてこうゴー、ね、ゴー、ゴー、進むのはでも明らかなそのサービスの偏見に基づくのがダメだけど、まだそのドラフトかな、ドラフト、そうそう、やっぱさ、これ言葉をあえてきつく言えば、ドラフトってもうなんかもう人身売買じゃないですか、っていうか交渉権を獲得するとか、でそれは、まあ、例えばあのお金がそこに発生するとか契約っていうものとかが決まれたりすることによってとかって、しかも人に言われたことがないから、それで彼らの運を決めるってすごいことだよね、すごいよ、だってゴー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 、ルールを知ってればどれを知ってればドラフトとかもルール知らないと覚えたらね、いや ドラフトなんかも知らないし、トレードっていうのを見てよく分かってない、俺だって分からないもん、まあ交換ですね、うん、人の交換、また一言で言うと交換っていうのは分かるけど、俺最近はあんまり知らない、それだけちゃんと追ってないから分からないけど、ただね、マキさんね、はい、ドラフトに関してはまあドラフト高校生の頃から出てるんですけど、ドラフト会議クラスだったんですけど、高校時代に出たので、それはなんとライターさんが仮想ドラフトっていう、それをもう、あの球団がどこに行くとか、そういうあの話じゃないですか。ただ、今やっぱり良くなったなと思うのは、先生堂々と、なんかこう、ルールが決められてるみたいな、例えばもう、計画してる、あの本当はあの大学行くっつって表明したけど指名されたら行った時に指名しちゃった、そういうのも気にされてる、はい、だから今なんかもうドラフト前日にうちの球団は内閣を指名しますよ、だから昔のあの球団は何で行くのかって騙し合いみたいなのがなくなってるんですが、ただその代わり最近僕が注目しているのはドラフトこれが田中さんの惑星のエンターテイメントになるのに、最終的に SA 今日の手単語が飛び立ってるいいよ、今広島強いよ、これは何だろうって広島の前の選手、まあ、ちょっといいんじゃないか、そうそうそう、埋まるって言ったよ、あと次がいやーって言ってたお前が、あれも町山の出身だね、あの、で、マンガが来たので、あの、SA、 我々の人は自由に見せる権利を、そうなんです、で、広島に乗せるかと思ったら、で、ただ、ルールとしては、まあ、向こうが高いから、主力じゃないですか、どうの、あの、マルマルそういう人が移籍した場合、人的保障を入れてるのがあるんです、人的保障、はい、おお、例えば、当時、あの、マル選手を入れる人が入れるのが標的ポリストを出さなくて、25人の標的ポリスト、この25人は取らないと、あの、取れません、あ、その間に25人から漏れない人、そのマルはあった代わりで、マルは自分の意思で球団の意思じゃない、だからその球団の意思で FA だもんね、自分の意思でせめてちょっとしても変に25人は守れる、それがこの球団が
待って、ちょっと待って、なんでプロデュースしてないの。いや、だからそこを戦略で、例えば広島っていうのは